いや今日本でちょっとニュースで見たんですけど、うん、ベネッセ、うん、真剣ゼミですとかで有名な、うん、が顧客情報を流出したということで、顧客情報ね、はい、はい、まあ IT 業界ではまあリストが命とか言われてますけど、うん、その情報を流出するっていうことは、うん、なんていうの、もう信用もう型落ちというか、直さん的に どう思います？まあまあ信用の話はまあしょうがないというか、まあまあ落ちるんで大変で、2000万件で、あのまあ結構やるのは顧客情報が流れた場合に、なんか500円のクオカードとか送られてきて、はい、僕も一回ファミマのファミリーマートのなんか会員カードかなんかのやつで顧客情報漏れて、それ送られてきたことがあるけど、へえ、そうするとまあ500円のクオカードで2000万人に送ると100億円みたいになるから、まあまあなかなかできないよねっていうところがあって、でまあ顧客情報のに関して言うと、まあ、保険があるのね、顧客情報が流出した時に、保険が出て、でその保険金でそういう例えばさっき言ったクオカードを配るみたいな、まあ、そういう保険があったりもするのよ、うん、でまあだからまあそれは100億円分保険が出るかってちょっと分かんないけど、まあ、そういうことはあると。でまあ顧客の情報に関して言うと、まあ、ものすごくやっぱりマーケティングをやっていく上ではすごく重要で、であれが流出したことによってだいぶいろんな業者はマーケティングがやりやすくなったんだろうなっていうのはマーケティング側から言うと、まあ結局今でも、まあ、名簿屋というか顧客情報屋っていうのはあるわけだよね、はい、でその顧客情報を売ってるわけだけど、そのベネッセから出てやつでやっぱ、まあ、問題になってるというか、みんながすごく気にしてるのはやっぱ子どもの情報が流れてるっていうのがやっぱ重要で、うん、でその昔は2000何年だかな、6年だか8年までは、戸籍とか結構簡単に見れたから、うん、その誰がいつ生まれてっていうのは見ようと思えば市役所とか行ったら見れたわけだよね、うん、でメモというかもうそれで作れて、例えばだから困ったも今困ってるのは まだ2008年ぐらいの話なんで、例えば成人式に着物どうですかって DM が来るわけだよね、はい、その年に成人になる人に関しては、うん、まあ、着物だったら絶対送るべきじゃん、うん、でそれが結局分かんない、誰が今年20歳か、はいはい、っていうのが分かんなくなってくると、結局ビジネスは相当やりづらいと思う。だから日本はまあ規制をすることによって基本的にはマーケティングはすごくやりづらい国だなとは思うよね、まあ、それはアメリカも当然そうなってるんだろうけど、まあなんていうか、だいぶマーケッターにとってやっぱりそのリストが取れるっていうのはすごく重要なので、で今回まあ顧客情報を流出して2000万人っていうと、なんか子どもの人数が大体それぐらいだみたいなことも、うん、載ってたけど、まあベネッセがどうやってリストを集めてるかっていうと、まあ、子ども持ってる方は知ってるかもしれませんけど、水族館とか動物園でスタンプラリーをやって、ベネッセが入り口でカードを配るんですね、はいはいはい、でそのカードがスタンプラリーになってて、でその動物園とか水族館でスタンプを押してって3つぐらいスタンプを押して、なんかクイズみたいなやつでスタンプを押していくと、で最終ゴールがあって出口のところで、でそこで住所とか名前とか子供の年齢とかを入れて、で、まあ、生年月日入れて、でそれを渡すとゴールしたっていうとスタンプが全部集まったから、でそれと引き換えになんか、折り紙がもらえたりとかペンがもらえたりっていう、そういうことをやってて、でそれでリストを集めてるのね。でそれに一回も送ると、それで、まあ、子供が全部やったから喜んで、子供はまあね、まあ、プレゼント欲しいって言うから、じゃあどっちにするっつって言って、もうその時点でまあ2つの選択肢だよね、もらうもらわないの選択じゃなくて、折り紙にするかペンにするかっていう選択肢を選択させて、でそれでまあここで書いてくださいってみんな書いてるから、住所も書いて、名前も書いて、個人情報を書いて渡すわけだよね、みんな。でそこに来てる親っていうのはやっぱり、まあ、ある程度教育に熱心だろうし、まあ裕福というか、子供にお金が使える、まあ、当然水族館に連れてこれる、ね、親なの でそうなると、その子供の年齢とか生年月日っていうのはすごくやっぱり価値が高いし、でそれに対してベネッセはもうずっとそれをやってリストをコツコツ集めてきたわけだよね、うん、でそれがまあ流出したっていうのは、だから他の業種にとってはすごくやっぱ、まあ、ラッキーといえばラッキー、まあ、言い方はあれだけど、うん、だからそれを使って今回、ジャストシステムかどっかがやってる子供の教育の DM が届いちゃったわけで、うん、で、まあ、結局
今までその子供の情報ってなかなか取れなくなっている時に生年月日が分かると、もう例えば今0歳の子だったら次七五三の3歳5歳7歳は DM が送れるし、うん、でその後小学校になったらなんか真剣ゼミだ真剣ゼミのこれやりましょうっていうのを送れるし、うん、もうその年齢に合わせたDM を常に送り続けることができるんですよね。そうですね、うん、だからその生年月日が分かるでデータっていうのはものすごく重要で、大人になっちゃうと生年月日って基本なんか誕生日で今月誕生日月ですよねみたいな、うん、それぐらいの DM しかあんまり、まあ、あまりなかったりするんだけど、でそれに対して子供だともうすごくイベントが多いわけだよね、はいはい、でそれに対して、まあ、子供に対してしっかり DM を送っていくっていうのはやっぱり反応は取れるし、まあ企業としてはやるべきだと。でただやっぱ今個人情報保護の話がでかなりね、特に子どもの情報に関してはうちもそうだけど、子どもの名前がなんでこんなところで知られてるんだっていうのはやっぱりすごく気になる。うん、でまあベネッセから来れば、まあ、ベネッセに出しね、その動物にいた時とか書いちゃってたから、まあ、それで来るのはしょうがないと思うけど、うん、そうじゃないものから来たらなんだろうってやっぱり思うわけだね。うんうん、でもそれやっぱ、うん、まあそこで今でもすぐ問題になってるのと、ただマーケッターとしてやっぱりそのリストっていうのはすごく重要なので、うん、まあ普通のねマーケッターだったらその企業に向けての、うん、まあ、DM だったりとか、まあ、ファックス DM とか、まあ、あとは普通にメールも別にあの迷惑メール保護法って個人に対してにしか効果がないものなので、あの会社に対して別にあの未承諾メールですみたいなやつを書かなくても送ってもいいわけだよね、うん、その法律上に関して言えば、うんうん、だからそういう意味では、まあ、子供に関してのリストに関しては今回、まあ、流出してど、まあ、一回流出しちゃえば相当いろんなとこから、まあ、あるだろうけど、まあ、今回こんだけニュースになってるんで名簿屋さんも売りづらくはなってると思うけど、うん、まあ、ニュースはされる状態にはなってるかなと、うん、でそれ以外の、まあ、ある意味顧客情報、まあ、例えば整体院に対してなんかビジネスやりたいんだったらね、アイタウンページとかタウンページにその生体院の情報って載ってるわけだよね、はい、ある程度で、あとはネットにも載ってるし、でそこから集めてやっぱり DM を送るなり、うん、ファックス DM を送るなり、まあ、あとはメールを送るなりっていうのはやっぱり効果がある方法なので、うん、まあなんというかマーケティング上、まあ、法律をよく知った上でやっていいことをやっちゃいけないことっていうのが、うん、まあなんというかあの例えば業者に対してあの未承諾メールを送っていいかどうかっていうのはまあみんな知らないわけだよね、うん、なんとなくその迷惑メールの保護法ができたから迷惑メールを送っちゃいけないとか未承諾のメールを送っちゃいけないと思ってるけど、うん、その適用範囲がどこまでかっていうのは、まあ、正しく理解してやることによって、うん、もしかもそういうことを配信するんだったらその配信するときにあのしっかりと、まあ、これは法律にも基づいて行ってますとかっていうのを書くなりして、まあ、やらないといけないなと、うん、だからマーケターっていうのはやっぱりその辺のところを正しく理解して、うん、で他の会社がやってないからやらないんじゃなくてやっても問題ないものに関してはしっかりとやっていくべきだろうし、で今回の個人情報に関してもどこまでがダメで名簿買っちゃダメなのかとか、うん、流出したものを買って送ってもいいのかとかっていうのは、うん、まあ、調べれば分かる話なので、うん、それをしっかり調べて、まあまあ、使えるんだったら使っていくっていうのは一つの方法かなとは思ってしまうの で、うん、でその辺をどうやっていくか、まあ、それが法に触れないようにっていうのと、あとはまあユーザーの印象に悪くないようにっていうのは、まあ、法に触れなくてもね、ユーザーの印象が悪くて企業のあのブランドが下がるってことは当然あるので、まあ、そのあたりをどこまで気にして、だから今回ジャストシステムは基本的にこんなリスト入ったって言ってやったことによってだいぶ印象悪いよねっていうところがあるので、そのあたりは、まあ、そこから売れたかもしれないけど、それを長い目においてどう考えるかとかも出てくるので、まあ、そのあたりだろうなと、今はまあだいぶ話題になっているし、特に子どもの情報が絡んでいるのでね、あの、日本でも話題になっていますけど、そういうことかなと。うん、まあ、だからベネッセに学ぶことは、顧客、あなたの顧客はどこにいるのっていうところで、はい、ベネッセはやっぱりしっかり考えて、水族館とか動物園っていうのは、やはり子どもが集まるところで、で、そこでスタンプラリーをして、あのコミットを取った状態で自ら個人情報を出すような形を作ってるっていうのは、うん、多分すごくよくできてるな、そうですね、それは昔からすごいなと思ってたけど、うん、まあ今回それでまだ話題にもなってるかなと思いますので、うん、そういう結局自分の顧客っていうのはどこにいて、でその人の情報をどうすれば、うん、あのリスト化できるのかっていうところで、もう子どものそのリストに関しては多分1000円とか
もっとの価値あるかもしれないよね。そうですね。っていうところがあるので、まあそういうのをどうやってやれば取れるのかというところで考えてもらえばいいかなと、うん。はい。情報発信者はちょっとそういう点も気をつけて。そう、ね。はい。やったらいいかなと思います。はい。ありがとうございます。